パクパク、もぐもぐ。やっぱり中華料理は最高だな。パクパク、もぐもぐ。すごく美味しいわね。ところで今私たちが食べているスープは何なの？美味しいスープだろ。仏教商、フォーティアオチアンってスープで、干物を主体とする様々な高級食材を数日かけて調理する福建料理の伝統的な高級スープなんだぜ。へぇ、福建料理って知らなかったわ。北京料理や四川料理なら食べたことあるんだけど、もぐもぐ。フォーティアオチアンは中国八大料理である福建料理を代表するスープなんだぜ。名前の由来は、あまりの美味しそうな香りに修行僧ですらお寺の塀を飛び越えてくるという詩にあるそうだ、もぐもぐ。アミノ酸の旨味が濃縮されているし、朝鮮人参薬好みみたいな、漢方薬のような匂いで体が、ポカポカしてきたわ。あはは。近年では観光業界が使い始めたぶっ飛びスープって呼ばれることもあるくらいだからな。福建で思い出したけど、C国の最新型空母の福建って、どうなったの？最近ニュースを聞かないんだけど、配管にでもなったの？おいおい、C国が威信をかけて建造した最新型空母だぜ。少々問題もあるけど、現在戦力化に向けて各種の訓練などを行っている状況なんだ。そうなんだ。福建料理のフォーティアオチアンは美味しいから大歓迎だけど、C国の空母は戦力化しない方がいいと思うけど。じゃあ、今回はそんな C国の最新大型空母である福建の現状と、その問題点について、じっくり解説するんだぜ。ゆっくりしていってね。さて、4月に入ってから、C国メディアは空母福建が動力などの試験を完了したと、報じてるな。C国の軍事専門家は今年の後半に海上での航行試験を行うとの見方を示してるぜ。まだ、海上での航行試験すらしてないの？だいぶ前に、完成したんじゃなかったっけ？やっぱり、どうしようもない船なんじゃない？2022年6月17日、つまり約10ヶ月前に浸水したばかりの船なんだ。収益は2024年の後半あたりになるんじゃないかな？浸水って船ができたことを言うんじゃないの？浸水あるいは浸水式は、造船において造船台で組み立てられた新造船舶を初めて水に触れさせる作業や、儀式のことで、その時点では船体しかできてないんだ。その後で偽装と呼ばれる、航海や戦闘に使う、兵装なんかを、浸水が終わってから船に取り付けていくんだぜ。浸水って言うから、そのまま海に出れるって思ったんだけど、違うのね。浸水から収益までって普通はどのくらいかかるの？船の種類にもよるけど、例えば海上自衛隊の大型護衛艦の出雲は、ざっと1年半かかってるな。福建は C国初の超大型空母だから、浸水から収益までに2年以上かかっても何の不思議はないんだぜ。そうなのね。全然ニュースがなかったから、廃艦になったのかもって思ったの。アメリカの原子力空母だって、浸水から収益までは、3から4年かかるんだぜ。むしろ福建の収益は C国海軍の威信をかけて、超速度で行ってるんだ。台湾有事に間に合わせるつもりなんじゃない？それは知らんけど。福建って、どんな空母なの？アメリカの原子力空母や、今後改装する海上自衛隊の出雲や加賀よりも強いの？基準排水量が71,875トンだから、トン数は海上自衛隊の出雲の約4倍の大型正規空母だな。艦隊は、全長約315メートル、幅約78メートルで、アメリカ海軍の最新空母ジェラルド・フォードの、全長337メートル、幅約78メートルと比べても、そう変わりはない巨大空母なんだぜ。すっごく大きいわね。飛行機もたくさん詰めそうね。艦載機の搭載能力は一般的には合計50機と推定されてるけど、艦の規模がアメリカのニミッツ級と、さほど変わらないことから80機とする説もあって、何機積むことになるかは、まだはっきりとはしてないんだぜ。いずれにしても海上自衛隊の出雲や加賀が F-35、10機程度しか積まないのに比べると、すごいわね。福建は正規空母だからな。そもそも比較対象すること自体にあまり意味はないんだな。どんな飛行機を積むの？艦上機としては、全2級の遼寧や山東にも搭載されている J-15 が予定されているが、J-15 はカタパルトに対応していないため、対応できる J-15T の開発が進められているんだ。J-15 って第4世代の艦上戦闘機で、ロシアのスホーイ33の、パクリなんでしょ？ F-35 の相手じゃないんじゃない？新洋式工業集団が自己資金で開発した第5世代ステルス戦闘機の J-31 が、搭載されるって可能性もあるぜ。2021年6月に武漢にある実物大の福建を模した実験施設上に FC-31 と似たモックアップが出現してるからな。いずれにしても、どういう戦闘機を福建が搭載することになるかは、まだまだ情報が不足してるんだ。ステルス戦闘機を積むようになれば、相当脅威よね。福建の搭載機については、
戦闘機はともかく、注目すべきは早期警戒機を搭載できるってことなんだぜ。早期警戒機？福建は、C 国の国産早期警戒機は I7 をベースにした KJ600 を搭載する予定なんだ。そこが今までの遼寧や山東より脅威度が格段に上がるんだ。どうして？遼寧や山東は早期警戒能力が非常に限定される。カモフ31ヘリコプターしか搭載できなかった。それが福建では、KJ600 早期警戒機を搭載できるから、これで空母同士の艦隊戦に対応できるようになるんだぜ。艦載機の早期警戒機って、そんなに重要なの？空母上における固定翼機の早期警戒機は、とても重要だ。これがあるとないとでは、戦い方は全く、変わってくるんだ。艦載の早期警戒機は、上空から監視を行うため、船に積んだレーダーでは水平線の影になり、探知不能となる低空飛行の目標について遠距離から発見することができるからな。今までの C 国空母では、あまりできなかった長距離の警戒が可能になるってことね。その通りだぜ。固定翼機の早期警戒機については米仏海軍しか運用していなかったんだが、C 国空母が固定翼機の早期警戒機を運用できるのは、非常に戦力が向上するってことなんだ。どうして遼寧や山東は固定翼の早期警戒機を搭載しないの？固定翼の早期警戒機は大型だし、カタパルトがないと、発艦できないんだな。遼寧や山東は、スキージャンプ勾配が付けられている短距離離陸高速着艦方式の空母だから、カタパルトを装備しておらず、固定翼の大型早期警戒機なんて運用できないんだ。カタパルトって重要なのね。そういえば、福建は電磁カタパルトを装備してるのよね。当初は蒸気カタパルトを使用する計画だったが、結局は電磁カタパルトを採用したんだぜ。ある意味、そこが福建の強みであり弱みでもあるんだ。どういうこと？電磁カタパルトの方が最新で、強いんじゃないの？そこが面白いとこなんだ。4月に C 国メディアがわざわざ、空母福建が動力などの試験を完了したと報じた理由もそこにあるんだ。よくわからないわ。さっきも述べたように、大型正規空母というより、まともな空母打撃群を運用するつもりなら、固定翼の、早期警戒機を積んだり、短時間に大量の戦闘機を運用するためにカタパルトの搭載は必須なんだ。ふむふむ、C 国が福建にカタパルトを搭載するのは、自然な流れだったんだが、実は C 国は蒸気式カタパルトを採用したかったんだ。そうなの？蒸気式カタパルトは決して新しい技術ではないんだが、極めて複雑な構造であり簡単にパクることができなかった。どうして？蒸気カタパルトは艦艇推進機関のボイラーからの高圧水蒸気を圧力タンクに溜めておき、航空機の発進時に、一気にシリンダー内に導いて、その圧力で内部のピストンを動かす構造だが、蒸気を逃さないシーリングや、複雑な機械構材が多く、簡単にアメリカと同性能の蒸気カタパルトを開発することができなかったんだな。C 国なら何でもパクるんじゃないの？C 国はオーストラリアの退役空母メルボルンをスクラップとして購入し、備え付けられていた。蒸気カタパルトを回収研究した。また、ウクライナより開発中だったソ連製の蒸気式カタパルトの技術を習得したとも、言われるが、結局は実用的な蒸気カタパルトを完成させることができなかったんだ。そうなのね。ロシアも20数年かけて蒸気カタパルトを実用化しようとしたんだが、結局断念したしな。簡単にパクれる技術じゃないんだぜ。でも、代わりに最新の電磁カタパルトを装備してるんでしょ？それなら弱点なんかないんじゃない？C 国海軍は、福建に蒸気カタパルトではなく、電磁カタパルトを搭載するという賭けに、出てしまったとも言えるんだぜ。電磁カタパルトは蒸気式カタパルトよりさらに難しい技術なんだ。どういうところが？アメリカも最新型空母のジェラルド・フォードに電磁カタパルトを採用したんだが、信頼性の問題を、抱えており、電磁カタパルトは747回の射出試験で10回の重大事故を起こしてるんだ。アメリカでさえも苦労してるのね。基本的にはリニアモーターカーと同様の技術なんだが、極めて多量の電力を使用するんだ。蒸気カタパルトよりも軽量で、コストが低く、メンテナンスが少なくて済むと予想されたんだが、実際は真逆で、前トランプ大統領は、後続の空母は蒸気カタパルトに戻せって主張してたくらいだぜ。メリットもあるけど、今はデメリットも多いって感じなのね。アメリカでも苦労している電磁カタパルトなんだが、空母福建で運用するには、さらに大きな問題があるんだ。どういうこと？アメリカの空母は原子力推進だが、福建は通常動力つまり蒸気タービンと、推定されてるが、電磁カタパルト起動電力確保のためガスタービン搭載及び、コジェネレーションシステム、ガスコンバインドシステムを搭載しているとも言われている。それがどうかしたの？
結局、原子力推進艦じゃないのに、電磁カタパルトを運用するためだけに、複数のガスタービンエンジンやその他のシステムを積まざるを得なかったんだ。ほうほう。余分なエンジンや燃料を搭載しなければならないので、搭載機も減るし、実際の海戦が発生した場合に、短時間で燃料を消費してしまい、戦闘継続が不可能になってしまうリスクがあるんだ。確かに戦闘中にそんなことが起こったら大変ね。近海で活動するだけなら、構わないが、せっかく正規空母を保有しても外洋に出られないんじゃ。大問題だからな。だからこそ、今回 C 国メディアがわざわざ、動力試験を完了して、問題はなかったと報じたんだぜ。問題がなかったってこと？いやいや単に、エンジンを稼働させて大きなトラブルはなかったというだけだ。実際に電磁カタパルトの試験が始まり、艦載機の運用試験を始めたら様々な問題が噴出すると思われるぜ。そうなると、いいけどね。欧米の軍事専門家は、空母復権が収益しても、そこから実際の戦力になるまでは、10年くらいかかるとも予想してるんだ。ある意味それは電磁カタパルトを搭載したせいだとも言えるんだ。なるほどね。C 国海軍は蒸気カタパルトをパクれなかったから、あえて電磁カタパルトを採用するって賭けに出たけど、その賭けが当たるかどうかはわからないな。せっかくの正規空母に新型ステルス機や早期警戒機を積んでも、それが満足に運用できなかったんじゃ張り子の虎になってしまうリスクはあるんだぜ。そうなってほしいけどね。本日のお話はここまでだぜ。よかったら、チャンネル登録高評価お願いしますね。それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。